6番人気、6番ミホノブルク、7番オグリーキャップ、3番人気です。9番人気、8番オグリーキャップ、実力は引けを取りません。2番人気は9番ダイワスターレ。1番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。4番人気、1番ナイスネイチ、2番マルゼンスキ、1番人気です。7番人気、4番グラスワンダー、5番オグリーキャップ、5番人気です。ライバルたちは強力ですが、好走を期待したいですね。6番人気は6番。幾多のレースを勝ち抜き、今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。ミホノブルボン快調に飛ばしていきます。先頭はミホノブルボン、三振で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー、8番オグリキャップ、3番手一馬審査ガイワスターレット。第1コーナー回って第2コーナー、さあ花に立てたのはミホノブルボン。このままリードすることができるか。続きましたマルゼンスキー、5馬身差、8番オグリキャップ、その外並んで5番オグリキャップ、それを見るようにダイワスターレット、その後3、4馬身開いてグラスワンダー、そしてその後方にはメジロドーベル、外を回ってナイスネイチャー、1馬身差、7番オグリキャップ。息揚々と先頭行きます。ミホノブルボン、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。向こう正面に入って先頭から進撃までおよそ12馬身、先頭ミホノブルボン、レースは淀みなく進んでいます。続いてマルゼンスキー、3番手には8番オグリキャップ、1馬身差ガイワスターレット、その後ろに5番オグリキャップ、少し後ろからグラスワンダー、2馬身3馬身開いてメジロドーベル、1馬身離れてナイスネイチャー、少し後ろから7番オグリキャップ。第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。5番オグリキャップ、ここで抜け出した。先頭は宮下馬場、これは直線勝負になるか。中山の直線は短いぞ、後ろの子たちは間に合うか。5番待たせたな。これが私からのプレゼントだ。